サンシャインチャンネルのひとみです。今日はコストコにお買い物に行ってきたので購入してきた商品をご紹介したいと思います。まず最初がこちらです。サンクゼールゆず味噌万能ソース998円。爽やかな柚子と優しい味わいの白味噌で作ったノンオイルドレッシングです。こちらは久世福商店の商品なんですけれど、まずはね、アメリカで先行発売されたそうなんですよ。で、アメリカのコストコで販売されてとても美味しいっていう人気が出たので日本で売られることになったそうなんですよ。なので商品、日本の商品で久世福さんのなんですけれど、今のところコストコだけの販売だそうです。これが柚子味噌万能ソースのノンオイルドレッシングで、グルテンフリーのノンオイルです。かなりね、大きめです。こんな感じでかなり大きめのドレッシングになります。蓋は軽く回して開けるタイプです。結構大きいのでね、これはなんかドレッシング用の可愛い容器に入れた方が使いやすいかもしれないです。また大きいので皆さんとこうシェアしてもいいかもしれないです。じゃあ早速ドレッシングを使ってみたいと思います。いろんなね、お料理に活用できるみたいなんですけれど、お豆腐と温野菜と野菜サラダをちょっと用意してみました。このままではね、やっぱりね、重たいちょっとかけてみます。後引きするかな。あ、そうでもないかな。あ、綺麗な色、柚子の香りがちょっとします。万能ソースをかけてこんな感じでお皿に盛ったらちょっとおしゃれな感じになりますよね。じゃあ早速お豆腐から食べてみます。いい感じ。ゆず味噌って言うけどそんなに味噌の味する？なんかほのかにする。ほのかにはね、ちょっと甘い。意外と合う、うん、お豆腐にも合う。温野菜はどうだろう。温野菜もね、作ってちょっとかけてみましたけど、温野菜にはすごく合う。この味噌が効いてるよね、お野菜。なんか美味しい、これ意外と。美味しい、意外と美味しい。もう野菜をボイルしただけ、これボイルしてチンしてきただけだけど、これかけるだけでなんかすごく凝ったお料理を出されたみたいな感じがする。あとは普通のドレッシングとしてお野菜にかけてみます。あ、これも美味しい。さっぱりしてる。ノンオイルなのでダイエット中にもね、いいと思います。で、他にこれは鶏肉にかけたり、しゃぶしゃぶに、しゃぶしゃぶというか冷しゃぶみたいにして使ったり、それとカルパッチョに使ったり、いろんなね、使い方がここの横に使い方が書いてあって、 QR コードでレシピも読み取っていろんなレシピがここから見れるそうです。これね、新しく出たばっかりなので、見かけられたらね、買って使ってみるとね、いいと思います。おすすめです。次がこちらです。雪国あぐりいちごミックスこんにゃくゼリー56個入って税込み968円です。新しく出たこんにゃくゼリーですけど、栃木産のいちごミックス、とちおとめとスカイベリー、こんな感じでいっぱい入ってます。すごいいっぱい、2種類入ってるみたいなんですが、とちおとめがグリーンでスカイベリーが水色みたいです。28と27、まあ、1個種類だからね、グラム数で入ってるのかもしれないし、この2つですね、パッケージがこんな感じで違います。とちおとめとスカイベリー、中が違うのかちょっと開けてみますね。まずこちらのとちおとめの方、これね、このままチューって吸って食べるんだと思いますけど、今回ちょっと中身を見てみたいなので、あ、すごい薄い色ゼリーの色。こちらは色はじゃあ変わらないかな。こちらがスカイベリーの、スカイベリーちょっと微妙に違います。これ分かるかな、カメラで。微妙にこっちの方がちょっと
いちごの色が強いみたいな感じ、こっちの方が。さあ味はどうでしょうね。味がこちらがとちおとめ、塩とめとスカイベリー。いちごの食べ比べもね楽しいですよね。まずとちおとめから、これねそのまま吸った方が絶対食べやすいと思います。何かに出すよりもとちおとめ、いちごのこんにゃくゼリーって感じ、いちごの風味がすごい強い。でこっちがスカイベリーの方。なんかとちおとめの方が少し酸味がない？とちおとめ、うん、最初に食べた。ああちょっと微妙な感じしか違わない。 色もねちょっとこっちの方がね、わかるかな、ちょっといちごっぽい色なんですよね。こっちはちょっと透明感が強いんですよね、スカイベリーの方が。でも黙って食べたらどっちかわからない感じはする。まあそれぞれ好き好きがあると思うんですけれど、どっちも美味しいです。ちょっと夏暑い時なんか凍らせて持ち歩いてもね美味しいです、このこんにゃくゼリーって。小さいお子様は喉に詰まらせちゃったりするので、お母さんがちょっとね切ってあげた方がいいかもしれないです。両方ね美味しいです。これもコストコの新商品で出ていました。次はこちらです。フルムワンコングクス韓国冷製豆乳スープ麺 440g 3個入りで税込み1278円です。韓国のコングクス、大豆の恵みで生麺と豆乳スープが入ってるみたいです。入れてみます。結構いっぱい入っている。麺が3個、生麺みたいです。麺が3個と、あと豆乳スープが3個入っているので、麺をボイルして水気を切ってこの豆乳スープに入れて食べるみたいです。早速今から作ってみたいと思います。韓国コングクス出来上がりました。こんな感じで韓国のお茶碗に入れてみました。麺をボイルして豆乳スープをかけただけです。あとお家にあったキムチも添えて、韓国風の銀の食器でお水とかを入れてセットしてみました。もちろんお箸も銀の食器になります。ダイソーで韓国の食器を買ったので、せっかくだったのでこの韓国の食器に入れてみました。もう本当にねボイルして、麺をボイルして流水でさらして豆乳スープに入れただけです。なんかもったりした感じで、麺もねちょっと太麺です。サリ麺と似てるよね、ちゃんぽん麺みたいな。うん、おいしい。めっちゃ濃厚じゃない豆乳、うん、なんか豆乳スープなのか、しゃぶしゃぶとか鍋用の豆乳スープってあるやん、あれと似てる。でもあっさりしてる、なんか韓国のじゃないみたい。おいしい、これおいしい、めっちゃおいしい。せっかくなのでキムチを入れてきたので、キムチを入れて食べてみようと思います。キムチ入れたらね辛いんですけど、どうなんでしょう、キムチと一緒に食べてみます。なんかキムチと一緒だと韓国風がなんかより際立ってくる。めっちゃまろやかになる。キムチはこれチョンヤのキムチで、チョンケでキムチでめっちゃ辛いんですけど、これと一緒に食べるとめちゃくちゃまろやかで美味しいです。だから夏場の食欲がない時なんかにはね、これすごくいいと思います。ですごく簡単にできるので、簡単にできた上になんかちょっと上に乗せたら本格的な韓国料理みたいなので、お友達と一緒に食べてもいいし、3食入ってるのでお手軽価格かなと思います。とこれと新商品で3種類あったんですけど、1つは普通の冷麺で、1つはちょっと赤っぽい感じのスープだったので、まあ辛いかなと思って1個これ真ん中に置いてあったのを買ってきたんですけど、これがこんだけ美味しいということは、それも結構ね気になるので、次回行った時に買ってみたいと思います。次がこちらです。伊藤ハムシンガポールチキンライスの具 240g の3個入って税込み998円です。最近流行っている海南鶏飯シンガポールチキンライスなんですけれど、これはお肉が入っているので簡単に作れるキットになります。中を開けてみると3食分入っていて、ソースが3つとこの鶏肉、味付けしてある鶏肉が3個入っています。これをお米2合の中に置いて
炊飯器で炊くだけなので今から炊飯器入れてみます。お米を2合洗ってお水を入れたらこれをそのまま全部入れます。で蓋をして普通に炊飯をします。出来上がりました。なんかこんな感じになっています。お肉だけを先に取り出してカットします。今回はちょっとお肉が壊れたので細かく刻んで炊き込みご飯風にしてみたいと思います。味は変わらないのでもう細かく切ると言ってももうやわやわなのでそんなに力は入れなくてもなっちゃいます。シンガポールチキンライス炊飯器で炊いてきました。このパッケージのように炊飯器で炊いたご飯にお肉を上に乗せてお肉をスライスしてご飯の上にかけて食べるとシンガポールライス現地のご飯みたいになるんですけれど今回ちょっとそれをやって肉を出したらボロボロに壊れちゃったのでこんな感じの炊き込みご飯風にしてみました。お肉を小さく切ってもうそのままご飯と混ぜ込んだらこんな感じで炊き込みご飯みたいになります。味はやっぱりアジアン系の味。カオマンガイともちょっと違う。カオマンガイともちょっと違う。肉がねちょっと違うと思う。肉の味付けがソースも入ってて、うん、ソースが入ってる。このソースを上からかけるといいんですけどソースをかけなくてもね意外と美味しいです。ソースをかけるとまた味変ができるのでこのご飯をちょっと食べてみて味が足りないなとかもうちょっとアジアンチックな感じが欲しいなっていう時はこのソースを上からかけたらいいと思います。次は季節の商品こちらです。ネクタリン 1kg 1198円。カルフォルニア産で皮ごと食べられます。スモモは全部で8個入っています。これ皮ごと食べられるモモです。中をカットしてみます。真ん中からナイフを入れてみます。切った感じはリンゴとよく似てます。リンゴか桃のちょっと硬い感じ。こんな感じでさっと取れるので普通この皮を剥いて食べるんですけれど中はこんな感じでもうリンゴみたいなんですよね。桃なんですけど中リンゴみたいな感じです。甘くてとってもジューシーです。結構これ当たり外れがあるんですけど今回のはとってもね甘いです。季節限定商品なので見かけた時にはねこれは買われた方がいいと思います。とっても美味しい。次がこちらです。ノーシュガーカンパニーケトカップダークチョコレート 510g で税込み2268円です。こちらも最近お気に入りのケトシリーズです。体にねいいものが多いですよねケトのシリーズ。この箱の中に2つ分かれてるんですけれどキャラメルとブラウニーの2種類のフレーバーみたいですね。これは糖質を抑えたいあなたにってことでケトジェニックダイエットフレンドリーなチョコレートになるそうです。なんか美味しさがなんか好評でアメリカのコストコでなんかすごい売れてる商品だそうです。さあ何個入ってるんでしょうか。恒例の家族だべ。あ、すごいいい匂いがする。なんかキャラメルの匂いが。キャラメルヌガーの匂いがする。あ、15個同じ数ずつ入ってます。喧嘩しないようにね。このノンシュガーっていうところがね、すごくいいですよね。でこちらの方から。こちらがブラウニーの方かな。キャラメルじゃなくて。ブラウニーのチョコレート。あ、中はこんな感じ。こんな感じのチョコレートです。こっちがブラウニー、それとこっちが、キャラメル。色が違うのかな。あ、色がちょっ
と若干若干違う、若干こっちとこっち、ちょっと少し色が違う。カメラを通すとね同じように見えるけど少し色が違います。中はちょっとね柔らかめのチョコレートが入ってる。めっちゃうまいけどノンシュガーってどういうことやろ。こっちはキャラメルフレーバー、あ、中身が違う。こちらがダークチョコレート、ブラウニー。こっちがキャラメル。キャラメルめっちゃ美味しいよね。キャラメルのこの香りすごいする。あ、美味しいこれね。美味しいよね。でノンシュガーっていうのがびっくりよね。糖質を抑えたい人だって。これめっちゃ美味しい。どっちも美味しい。どっちも美味しい。でもキャラメルの方が好き。こんな甘みは何。あ、なん、このとシュガーレスよ。シュガーレスで何この甘み、すごい不思議。なんかアメリカでダイエットしてる人たちの間ですごく流行ってるらしいよこれ。ケトね、すごいよね。ケトなんか最近すごいあのいろいろ買ってくるんですけど美味しいんですよ、どれもこれも。次がこちらです。ゴディバブラウニークッキー35枚、 480g の税込み1458円です。ゴディバのロゴマーク入りの箱だけですごい高級感がある。中は個包装だけどバラバラに入ってます。 480g で目安が35枚ってここに書いてあるんですけれど、さて何個入ってるでしょうか。34枚。なんか目安が35枚だと1枚足りないとなんかちょっと損した気分になるけど、まあ、グラム数で入ってるので、まあ、そのところは許容範囲ですかね。こんな感じで個包装で入ってるのはとても嬉しい。中がねどうなるでしょうね。中はねブラウニー、こんな感じです。わわわ、なんかカントリーマームみたい。ほらしっとりした感じが、折っただけでもわかるしっとり感が。カントリーマーム、うん、おいしい。やっぱチョコレートが違うよね。チョコレートがすごい。カントリーマームっぽくない。うん、あの食感はねチョコレートケーキのしっとりみたいな感じ。でもおいしい。これバラバラに入っててこんな感じで一個ずつ個包装されてるから、ちょっとどっか持ち歩くのもいいし、何個かずつ袋に入れてプレゼントするのにもいいし、今からね食中毒の季節だからこういう風に個包装されてると安心だけど、バラバラに入ってるとねすぐ湿気がしちゃうから、これは嬉しいですよね。とっても美味しいですこれ。次がこちらです。天の屋のもち麦おせんべい税込み1248円です。もち麦せんべいのこの箱めっちゃ大きいんですよ。中にこんな感じで別々に入っていて、湿気が来るからどうやろう。でもこの中がバラバラじゃないかもしれない。箱がめっちゃ大きすぎて、あ、いっぱい入っとる。個包装で、ほら、すごいかわいい。もち麦がもうそのままの形がね入ってる。めっちゃ可愛い。あ、ちょうどこのパッケージ何やろうと思ったら、お茶碗の上にご飯が乗ってるイメージを。だな、ちょっと開けてみますね、はい、中がこんな感じで、もう ご飯みたいな感じ。あられ、あられとか違うかな。あ、いい音、美味しい。ちょっとあのしょっぱくて、しょっぱくっていうか塩気が効いていて美味しい。醤油味、うん、醤油味。糖質控えめ 50% オフだって。太らんってこと。ほらほら、この間ダイソンで食べたやつのあれに似てない。ダイソンのほら、あのダイエットするときにっていうやつね。朝食の代わりにっていう、 あれと似てる。あ、これ朝食の代わりにもなりそう。朝忙しいときなんかに何枚か食べてか、あのバッグに何枚か入れて持っていって途中で食べるっていうのにもいいかもしれない。これめちゃくちゃ美味しい。糖質控えめ 50% オフで、化学調味料不使用っていうところがいいよね。これもコストコで新しく出てたお菓子のところに売ってある商品でした。いかがでしたでしょうか。購入してきた商品は以上となります。この動画がお役に立ちましたら、グッドボタンやチャンネル登録、コメントもお待ちしておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。